未来を動かすエンジン。静寂の中、試験台に置かれた1機のエンジンが光を放ちました。次世代戦闘機 GCAP の試作エンジン XFP30 が燃焼試験に成功したのです。その瞬間、炎が走り、轟音とともに空気を震わせました。しかし、これはただの実験ではありません。日本、イギリス、イタリアが協力して挑む未来の空を決める戦いの始まりでした。XFP30 の成功は単なる技術の進歩ではなく、日本が再び世界の防衛技術の中心に立つことを示す象徴的な一歩です。積層造形技術による冷却構造、AI 制御による安定燃焼、そして驚異的な耐久性、その全てが新時代の航空戦力を形作る礎となりました。今、わずか数秒の点火が空の覇権を左右する歴史の転換点となったのです。日英が描く新たな防衛構図。次世代戦闘機 GCAP を支えるもう一つの柱、それが日本、イギリス、イタリアの3国連携です。 XFP30 の開発成功の裏にはかつてないほど緻密な国際協力の仕組みが存在しています。単なる技術協力ではなく、3国それぞれが持つ強みを融合させることで一国では到達できない次元の戦闘機を目指しているのです。日本が担うのは精密加工技術と電子制御の分野です。長年にわたり培ってきたエンジン部品や航空機構造の高精度生産は他国が真似できないレベルに達しています。イギリスは航空エンジン設計の伝統国として熱力学設計と燃焼理論で主導的な役割を果たしています。そしてイタリアは冷却機構や材料工学において重要なポジションを担い、欧州標準の品質と安全性を融合させました。3国がそれぞれの専門分野を補完し合うことで GCAP は単なる兵器ではなく技術と外交の融合体として進化しているのです。この体制が特別なのは分担ではなく融合を目指している点にあります。過去の国際共同開発では各国が担当範囲を明確に分け、独自の責任区分で作業を進めることが多くありました。しかし GCAP では各国のエンジニアが同じ設計プラットフォーム上で同時に作業し、相互に意見を反映させながら開発を進めています。つまり地理的な距離を超えたオンライン共同設計国家とも言えるのです。この仕組みを可能にしているのがデジタルツイン技術です。3国が共有する仮想空間上で機体構造、エンジン、電子制御などの設計情報がリアルタイムで統合され、全体の最適化が進められています。例えば日本側の設計変更がイギリスで即座に反映され、イタリアの解析チームがその場で改良提案を送る。これによりこれまで数週間を要した調整作業が数時間で完結するようになりました。これは国際開発の新しい形を示す象徴的な取り組みです。またこの3国連携には明確な戦略的意図があります。技術的な進化だけでなく、国際政治の中での存在感を高めるための連携でもあるのです。アジア、ヨーロッパ、そして NATO という異なる安全保障圏に属する国々が協力することは、単なる防衛開発を超えて新しい国際秩序の形成を意味します。日本にとってこの枠組みは自国の防衛力を強化しつつも同盟関係を多角化する重要な一歩です。これまで日本の防衛開発はアメリカとの協力に大きく依存してきました。しかし GCAP は日米関係に加えて欧州諸国との連携を新たな軸として構築する試みです。イギリスはすでにアメリカの技術に依存しない独自開発路線をとっており、その経験を日本に共有することで自主技術の確立を後押ししています。イタリアもまた欧州連合と NATO の橋渡し役として柔軟な外交力を発揮しており、日本との連携により新しい防衛協力の形を築こうとしているのです。経済面でもこの連携には大きなメリットがあります。3国が共同で資金を投じることで開発コストを抑えつつ高い完成度を維持できるのです。単独で戦闘機を開発しようとすれば国家予算を圧迫しかねません。しかし共同開発ならば負担を分散しながらも成果を共有できる。これにより技術とコストの両立が現実的になりました。また完成した戦闘機は共同で輸出可能な戦略商品としても注目されています。欧州アジアの同盟国に提供することで政治的影響力の拡大を狙うことができます。日本にとっても
防衛装備移転三原則の下で国際市場に参入する新たなチャンスです。単なる兵器輸出ではなく、技術と安全保障を共有する信頼の輸出としての価値が見出されています。このような国際的連携の中で、日本の役割は確実に変わりつつあります。かつては技術提供を受ける立場だった日本が、今や他国に技術を提供し、設計全体をリードする存在になりつつあるのです。特に AI 制御システムやセンサー統合技術といった分野では、日本の研究成果が中心となっています。つまり日本は、協力国ではなく中核国へと進化しているのです。さらに興味深いのは、この3国が単なる軍事目的だけでなく、民生技術への応用も見据えている点です。航空エンジンの冷却技術や積層造形のノウハウは、エネルギー分野や自動車産業にも転用可能です。軍事開発を通じて生まれた新技術が、将来的には民間の生産効率や環境技術を高めることにつながります。つまり GCAP は、防衛だけでなく産業基盤そのものを強化する国家戦略でもあるのです。この連携の背景には、国際社会の変化もあります。中国が急速に空軍力を拡大し、ロシアが欧州方面で軍事的影響力を強める中、日英が結束することは、民主主義圏の技術連携として象徴的な意味を持っています。単なる軍事競争ではなく、自由陣営による技術連合の形を取ることで、抑止力と外交力の両立を目指しているのです。XFP30 の燃焼試験成功は、この3国協力の成果を象徴する出来事でした。異なる文化と技術が一つに融合し、同じ目標へ向かう。それは決して容易なことではありません。しかし、もしこの計画が成功すれば、GCAP は単なる次世代戦闘機ではなく、国際協調の象徴として歴史に刻まれることになるでしょう。日英が描くのは、空の防衛だけでなく、未来そのものを共に設計する構想です。3つの国が共有する理念は、力の誇示ではなく、平和を守るための技術革新。その意味で、GCAP は戦うためのプロジェクトではなく、守るための技術文明なのです。日本がその中心に立つことは、技術の国としての誇りを再び世界に示すことでもあります。日英が築く空の共同戦線。次世代戦闘機 GCAP のもう一つの革新は、前例のない3国連携にあります。日本、イギリス、イタリア異なる地域と文化を持つ3つの国が、共通の目標に向かって手を組んだのです。その目的は単純な兵器開発ではありません。国境を越えた空の共同戦線を築き、未来の安全保障の形を作り出すことにあります。なぜ日本は単独ではなく、国際共同開発を選んだのでしょうか。その理由は明確です。現代の戦闘機開発には膨大なコストと高度な専門技術が求められ、一国で完結させるのは極めて困難だからです。開発費は兆円単位に達し、複数の分野を統合する知見が不可欠となります。日本がイギリスとイタリアを選んだのは、同じ課題を抱えながらも、それぞれが突出した技術を有していたからです。イギリスは航空エンジン設計の伝統国として、長年にわたり世界をリードしてきました。戦闘機の心臓部であるエンジン開発では、推力と信頼性の両立を得意としています。イタリアは冷却機構や素材技術において高い評価を受けており、ヨーロッパの防衛産業を支える存在です。そして日本は、精密加工技術と電子制御分野で群を抜く実績を持ちます。この3国が互いの強みを持ち寄ることで、どの国にも作れない新しい航空機が誕生しつつあるのです。GCAP の開発体制は従来の国際共同開発と大きく異なります。従来の方式では、国ごとに担当範囲を分け、それぞれが独自に設計を進めるのが一般的でした。しかし今回は、3国が一体化した統合設計チームを構築、すべての開発情報を共有し、リアルタイムで改良を加える仕組みを採用しています。これを可能にしたのが、最新のデジタルツイン技術です。仮想空間上でエンジンや機体構造、電子機器が結合され、試験段階の問題点を即座に修正できるようになりました。まさに距離のない開発と呼べる革新的な体制です。この国際チームの中で、日本は重要な役割を担っています。特に AI 制御とセンシング技術の分野では、日本の技術が中心的な位置にあります。これまで日本の防衛開発はアメリカ主導の枠組みの中で進められてきましたが、GCAP では初めて
欧州諸国と対等な関係で技術を共有しています。日本が単なる協力国ではなく主導国の一角として参加していることは国家戦略の大きな転換点と言えるでしょう。またこの3国連携は政治的にも意味を持ちます。イギリスはアジア太平洋への関与を強め、イタリアはヨーロッパと NATO の架け橋を担う立場にあります。そこに日本が加わることでアジアと欧州を結ぶ新しい防衛ネットワークが形成されました。従来地域ごとに分断されていた安全保障体制を技術協力という形で接続したことは国際政治の観点から見ても画期的です。経済的な側面も無視できません。3国が費用を分担することで莫大な開発コストを抑えつつ最高水準の技術を実現できるようになりました。単独開発であれば一国の財政を圧迫する規模のプロジェクトも国際連携ならば実現可能です。さらに完成後には共同販売体制を敷き他国への輸出を視野に入れています。これにより防衛だけでなく産業経済の分野でも新たな市場が生まれつつあります。 GCAP の設計思想は単なるステルス性能の追求ではありません。3国はネットワーク化された空の支配力を目指しています。戦闘機同士がデータを共有し無人機や衛星と連携する次世代型の戦闘概念。これにより一機一機が独立して戦うのではなく軍として情報を処理し敵の行動を先読みする戦術が可能になります。まさに情報でかつ戦闘機と呼ぶにふさわしい存在です。この構想の中で XFP30 エンジンは3国の象徴でもあります。イギリスの設計思想、日本の生産技術、イタリアの素材研究が融合した成果であり、燃焼試験の成功は3国連携の信頼性を世界に証明する結果となりました。異なる文化、異なる技術がぶつかり合いながらも共通の理念のもとに一つの成果を築き上げる。そこには単なる軍事協力を超えた技術同盟としての姿があります。しかしこの協力体制には当然ながら課題も存在します。政治的な思惑、予算配分、技術移転の範囲など調整すべき点は多いのです。各国が国家機密を扱う以上、情報共有には慎重さが求められます。それでも3国は信頼を積み重ねることで一歩ずつ前進しています。共通の敵を作るのではなく、共通の未来を守るために連携する、それがこのプロジェクトの本質です。興味深いのは GCAP の技術が軍事にとどまらないことです。 AI 制御、積層造形、冷却構造、通信システム、これらの技術は民間分野への応用が見込まれています。航空機の燃費改善やエネルギー効率の向上、さらには製造業全体のデジタル化に寄与する可能性もあります。防衛技術が民間産業を活性化させ、国の競争力を底上げする。この連携は経済と防衛が一体化する時代の先駆けでもあるのです。そして忘れてはならないのが、この計画が生み出す人の力です。3国の技術者たちは国境を越えて学び合い、共に課題を解決する中で新しい価値観を共有しています。若い研究者やエンジニアたちにとってこのプロジェクトは単なる開発ではなく、未来の安全保障を自ら設計する学びの場でもあるのです。彼らが次の世代を担うことで GCAP の精神は未来へと受け継がれていくでしょう。この日英の連携は決して偶然ではありません。国家の思惑が交錯する中で、それでも互いに信頼を選び共に歩む道を選んだ結果です。 XFP30 の点火は技術の勝利であると同時に3国の覚悟を示す炎でもありました。その炎は今も静かに燃え続けています。この連携の先にあるのは力の誇示ではなく、平和を守るための技術革新です。 GCAP は戦闘機を作る計画ではなく、未来を守るための意志を形にする挑戦です。3国が築いたこの空の共同戦線はまさに新しい時代の安全保障のモデルとなるでしょう。世界が注視する日本の新戦略 GCAP 計画の進展は単なる技術革新にとどまりません。世界の空の勢力図を塗り替える動きとして各国がその行方を注視しています。特に注目されるのは中国、アメリカ、そしてロシアとの空の覇権競争における日本の新しい立ち位置です。現在中国は第5世代戦闘機 J20 を実戦配備し、次世代機の開発にも踏み出しています。その狙いは東アジア上空における制空権の掌握です。さらに空母艦載機の整備を進め、
遠方での作戦能力を強化しつつあります。一方アメリカは次世代戦闘機計画 NGAD ネクストジェネレーションエアドミナンスを推進中で、 AI による自律飛行や無人機連携を重視した設計を進めています。ロシアも SU-57 や新型の SU-75 を中心に開発を続け、空軍力の維持を図っています。こうした中で日本が日英と共同で進める GCAP はこれら大国の間に割って入る第3の選択肢として存在感を放ち始めました。 GCAP の特徴は短期性能だけでなくネットワーク化された作戦能力にあります。従来の戦闘機が機体の速度やステルス性を競っていたのに対し、 GCAP は情報の統合と共有を重視しています。無人機、衛星、地上レーダーと連携し、敵機の動きをリアルタイムで把握することで限られた戦力でも戦況を優位に導く仕組みです。つまり力で圧倒するのではなく、情報で勝つ戦略への転換が図られているのです。この思想は現代の戦闘環境において極めて合理的です。ステルス性能がいくら高くても敵より早く情報をつかめなければ優位を保てません。 GCAP は AI によるデータ分析を中核に据え、状況に応じた最適な戦術判断を可能にしています。例えば敵の電波発信や航跡データを分析し、交戦前に回避や迎撃行動を自動で提案する機能が導入される見込みです。これによりパイロットの負担を減らし、判断の遅れによる損失を防ぐことができます。まさに知能を持つ戦闘機と呼ぶにふさわしい存在です。さらに重要なのは、この新しい戦闘概念が日英の3国だけに止まらないことです。 GCAP の成果は将来的に他の同盟国にも共有される計画があり、国際的な連携網の拡大を視野に入れています。特に東アジア地域では日本が技術と情報の中継点として機能することで、地域全体の防衛ネットワーク強化に寄与することが期待されています。この取り組みの背景には、世界の防衛戦略が数から質へと変化している現実があります。大量の戦闘機を保有するよりも高度に連携した少数精鋭の部隊が勝敗を決める時代になっているのです。 GCAP はその最前線に立つプロジェクトであり、日本は知的戦略国家としての立場を確立しつつあります。またこの動きは単に防衛上の話ではありません。技術的優位を保つことは経済的外交的な影響力の強化にも直結します。 AI やセンサー、通信技術の開発は民間分野にも応用され、航空産業全体の競争力を押し上げます。日本にとって GCAP は防衛力強化と同時に技術内向を推進する手段でもあるのです。一方でこの挑戦にはリスクも伴います。莫大な開発費、政治的調整、そして予想外の技術的問題、そのどれもが GCAP の進行を左右しかねません。しかし日本はこの挑戦を避けませんでした。なぜなら現代の安全保障環境では立ち止まることこそ最大のリスクだからです。 XFP30 エンジンの燃焼試験成功はそうした日本の覚悟の象徴でした。エンジンが示した信頼性は単なる推進力の話ではなく、三国の信頼関係そのものを象徴しています。日本はもはや他国に頼る存在ではなく、自らの技術で世界の空の未来を設計する立場に立ったのです。 GCAP が完成すれば、それは単なる航空機ではなく、情報と技術が融合した防衛システムとして世界に影響を与えるでしょう。そしてその中心にいるのが日本であることこそ、今後の国際社会が注目すべき最大のポイントです。この計画はまだ途上ですが、確実に一歩ずつ未来を形にしています。 GCAP は力の象徴ではなく、信頼と技術の結晶、その挑戦の行方が空の覇権を再定義する鍵となるのです。技術が国を変える GCAP 計画の本当の意義は、単に次世代戦闘機を作ることではありません。それは技術を国家の未来へ還元する仕組みを作る挑戦でもあります。 XFP30 エンジンや積層造形技術、 AI 制御などの開発で培われたノウハウは、すでに防衛の枠を超え、産業や経済へと静かに広がり始めています。まず注目すべきは製造技術の変化です。 XFP30 で採用された積層造形、いわゆる 3D プリント製造は、従来の金属加工では不可能だった精密構造を可能にしました。この技術は
航空機だけでなく自動車やエネルギー分野でも応用が期待されています。軽量化と高強度を両立させる設計は燃料効率を飛躍的に向上させ、環境負荷の低減にもつながります。防衛技術が持続可能な社会を支える産業技術へと転化しているのです。さらに AI による制御システムは民間分野での生産ラインや交通インフラの最適化にも影響を与えています。戦闘機で培われた自律判断技術は物流ドローン輸送、災害監視など幅広い領域で応用可能です。これらは軍事から民へという従来の一方向ではなく、相互に技術を還流させるデュアルユース双方向利用という新たな潮流を生み出しています。経済的な波及効果も大きいものがあります。GCAP に参加する国内企業は数百社に上り、その多くが中小製造業です。彼らが国際開発の現場で培う経験は、地域産業の競争力を高め、雇用の安定にも寄与しています。特に地方の部品メーカーにとっては、最先端の国際プロジェクトに参入できる貴重な機会です。防衛技術が地域経済の活性化につながる構造が少しずつ形成されつつあります。教育や人材育成の観点から見ても、この取り組みは重要な意味を持ちます。若い技術者たちが GCAP のような高難度の開発に携わることで、世界基準の技術力と視野を獲得しています。彼らは今後、航空宇宙だけでなく AI、ロボット、材料開発などの幅広い分野で日本の産業を支える存在になるでしょう。まさに技術で人を育てる国家戦略の実践と言えます。また、国際的な視点から見ると、GCAP の技術協力は外交の新しい形としても注目されています。日本がイギリスやイタリアと技術を共有することは、単なる防衛協力ではなく、信頼関係の深化そのものです。武力ではなく技術を介して同盟を強化する姿勢は、他国に対しても大きな影響を与えています。つまり日本は、軍事力ではなく技術力による平和貢献を体現しているのです。この流れは、日本国内にも変化をもたらしました。かつて防衛産業は閉ざされた分野とみなされてきましたが、今では社会全体の技術発展を牽引する役割を担いつつあります。エンジン開発で得られた冷却技術は発電効率の改善に、素材研究は再生エネルギー設備の耐久性向上に活用されています。国家安全保障と経済発展を分けて考える時代は、もはや過去のものとなりつつあります。もちろん、この挑戦には課題も残ります。国際共同開発の中での知的財産の扱い、技術流出のリスク、予算配分の問題など、慎重な舵取りが求められます。しかし、それでも日本が GCAP を推進するのは、未来への投資だからです。防衛と産業を切り離さず、共に成長させるという理念こそ、これからの国家戦略の中核なのです。XFP30 の燃焼試験で灯った炎は、単なるエンジンの点火ではありませんでした。それは、日本が再び技術立国として歩み出すための象徴でもあります。防衛力を磨きながら、産業と人を育て、平和と繁栄を守る力に変えていく、それが GCAP が描く防衛から経済への道筋なのです。この挑戦が結実する頃、日本はきっと新しい姿を見せているでしょう。戦闘機の開発という枠を超え、技術の力で未来を築く国として GCAP はその未来を動かす確かな歯車となるのです。未来を動かす炎 GCAP 計画については、日本の技術力を世界に示す意義ある挑戦だと肯定する声が多く聞かれます。一方で、巨額の費用を軍事開発に投じるべきではない国際協力が本当に日本の利益になるのかといった懸念もあります。しかし、防衛力の強化と技術革新は相反するものではありません。XFP30 で得られた技術は、防衛を超えて産業や経済の成長にも還元されるのです。守る力を磨くことは、未来を作る力を育てることでもあります。日本が歩むこの挑戦は、決して軍拡ではなく、平和を維持するための技術の進化なのです。GCAP と XFP30 の成功は、日本が再び技術の力で未来を切り開こうとしている証です。防衛力の強化だけでなく、産業経済人材育成までもを結びつける国家的挑戦となりました。この取り組みが示すのは、守るための技術から未来を作る技術への進化です。日本の空が再び希望の象徴となる日はそう遠くありません。